どうも検索特派員のカトゥーです。よろしくお願いします、新年一発目ということで、今年は去年より一層ですね、3区の皆様のためにいろんなことを検索していきたいと思います。お楽しみに。さあ今年も始まりました。3区の皆さんの生活がより便利により楽しくなるように、検索特派員があなたの知りたいことをあなたに代わって検索、必要な情報を探し出す検索代行情報番組です。さあもうね、じゃんじゃん検索していきましょう、ね、もう何からいきましょうか、ねね、今年はあれですよ、いよいよ東京オリンピックも開催されますから。そうです ね、これ都内もたっぷり人増えて、外国人観光客がさらに増えるんじゃないの。いやだと思います。いや2019年だって相当多かったですから ね、 ね、多かったですよね。あ、もうどうなることやら、まあ、そんなわけでですね、今回はこの依頼を受けたいと思います。何でしょう。こういうところ旅行行くにはどうしたらいいのか、何でも。あ、英語ですね。英語とか。英語知りたい。はい、英語知りたいです。なんでまた英語。あ、なんかちょっと最近ラグビーとかやられてるじゃないですか、はい、日本でワールドカップされてるとか、はい、あと来年オリンピックとかあるじゃないですか、はい、それでなんていうんですかね、外人の方とか多いんで、自分英語全然喋れなくて。なるほど、そういう方がここに来て、お店に来て、やっぱ喋れた方がいいですもんね。そうですね、そうですね。いや、俺この知りたいはね、僕も本当知りたいんですよ、ね、だって僕浅草のもんじゃでバイトしてますから、たくさん外国人観光客が来るんで。あ、浅草も多いでしょうね。これはいいですね。わかりました。今回もね、あなたに代わって検索しますよ。あなたの知りたい検索します。というわけで今回の検索テーマは、外国人観光客の接客で使える英会話に決定。まず外国人ね、うん、ね、外国、あ、結構出てきますね、ずらーっと。これは外国人がお店に来たらとっさの接客英会話。あー、書いてますね、これ。いらっしゃいませよ、英語で言うとハローとか書いてくれてますよ。うーん、もうハローなんですね。ハローって、うんうんうん、あー、これいいですね。うん、多いですね。多い。でもこんだけ出てくるってことは、ちょっと接客で英会話を必要としている人が多いってことですね、これ。そうなんですね。確かな情報を集めるため、今回もこの方に登場してもらいましょう。4カ国語を喋れちゃうクアドリンガルアイドル、堀内香織さんです。 Hi, my name is 香織、堀内香織です。今日もよろしくお願いします。さあまずなんですけども、はいはい、まあ、お店に来た時一番最初なんかこうお客様に向かって言うのはなんておっしゃいますか。ウェルカムって言ってたんですよ。あ、バッチリです。ウェルカムでも大丈夫。それだけはできるんですよ。はい、ようこそ。ウェルカムでいいですか。ウェルカムでも大丈夫です。大丈夫、はい、それに普通に挨拶をしていただければいいので、はいはい、例えばもう普通に知らない人来たら何て言いますか。おお、ハロー。ハローって言いますよね。そのハローでも大丈夫ですし、例えば夜型、まあ、レストランとかだと大体夕方、あとは夜だと思うんですけど、そしたら Good evening、ハロー、Good evening。 そして、次なんですけども、はい、まあ、レストランとかで、まあ、多分一番最初に聞かれるのが何名様ですかって聞かれると思うんですよ、はい、で、その時に何て聞くのか、人数調べて、例えば4人だったら4、あ、それでも全然大丈夫です。それの一番簡単な言い方がこれなんですよ。4 2 4 3 4 4 2。これの、まあ、どっちかというと、はい、A table for 机を何名様のためにっていうのを、まあ、ここをちょっとまあ簡略化して言うと、まあ、例えば2人だなってこう見て分かった時 for two、って言うと2名様ですか、っていう言い方になるんですね。なるほど。 for そして、まあ、予約ですかね。予約は Do you have a reservation? Do you have a reservation? はい、これが予約っていう意味なんですけど、はい、予約を持ってますかっていうことで、予約をしてますかという意味に、ちょっと発音にこう自信のない方もいらっしゃると思うんですけど、この最初の R
この re っていうのだけちょっと頑張って発音していただければ reservation、 あとがちょっと日本語っぽく読んでもちょっとやってみてもらってもいいですか。 reservation、 はい、バッチリです。 Do you have a reservation? Do you have a reservation? で、まあ yes だったら Can I have your name? とか言えるんですけど、まあ普通に、はい、Your name please? Your name please? あー、お名前だ、はい、Your name please? Your name please? まあもし No と言われたら空いてればご案内すればいいんですけども、もし本当にその日がいっぱいだった時、うん、断り方だったりとか、はい、今ちょっといっぱいなんですっていう言い方があるんですけど、うん、いっぱいっていうのが Full、 It's full right now、 今ただ今の時、この今はいっぱいです。 It's full right now、 It's full right now。まあ、あの一言 sorry って言ってあげると多分あの、はい、あ、より親切ですね、はい、そして、うん、たまになんですけども、はい、リザーブされてる、その予約されてる席に何も置いてなかった時とかって、はい、案内されるまで、まあ、日本の方々ってあんまりこう座らなかったりとかするんですけど、はい、国によってはもう普通に入っていくお店が多い国の方とかだとこう入っていってしまう可能性があるじゃないですか。何回も見たことあります本当に。そう、中津さんはこれを覚えてください。何ですか。 This table? This table? This table is? This table is? Is reserved。 あのテーブル、はい、このテーブルは予約されています、はい、このこれの動詞バージョンですね。 This table is reserved。 This table is reserved。 はい、それでは早速注文を取るところからいきたいと思います。はい、お願いします。はい、まずは Are you ready to order? Are you ready to order? はい、オーダーする準備はよろしいですか？注文よろしいですか？っていう意味に注文よろしい。 Are you ready to order? Are you ready to order? まだ No って言われて Not yet、 まだまだです、ちょっともうちょっと見たいですっていう方にはこちら Are you right back?まあ、意味としては少々お待ちくださいとか戻ってきますねっていう意味なので、少々お待ちください。 I'll be right back、 I'll be right back。 まあ、もし何も頼まれなかったりとかしたりとかしたら、うん、まあ、Would you like something to drink? っていうのをつけてもいいかもしれないですね、うん、これは何か飲み物はいかがですかっていう意味なんですけど、 Would you like something to drink? Would you like something to drink?まあ、他の言い方をするのであれば What would you like? この Would you like? っていうのがこれは多分なんか丁寧な言い方なんですけど What would you like to drink? で、飲み物は何がいいですか、うんうん、で、例えばなんですけど海外の方で初めてこういうのを見たとか、うん、なんかこの感じのお店来たことないからもう全然わからない、何をオーダーしていいかわからないみたいな方いらっしゃったりとかするときに、はい、何かをおすすめする言い方でとても簡単なものがあるんですけど、これが How about? How about? How about something something? How about 餃子とか、うん、なるほど、何でも大丈夫です、何かいかがですかっていうときですね。これとっても簡単で結構本当に使い勝手がいいと思うので、この How about なんとか、 How about? はい、これは場所のおすすめするのにも使えるし、うん、食べ物をおすすめするにも使えるし、うん、本当にこういろんな用途があると思うので、うん、How about なんとかってこれすごい便利だと思う。 How about なんとか、はい、How about? How about? そして、まあ、日本でもそうですけど、日本でもそうですけど海外の方結構アレルギーをお持ちな方、それはね必ず聞くことにしてるんですよ、はい、いらっしゃると思うし、うん、まあ、いろんな食材をいっぺんに詰めてるようなお店の場合だったりとかすると、うん、このアレルギーありますかっていうこの聞き方を覚えておくととても便利かもしれないですね。助かります。はい、 Do you have any allergies? Do you have any allergies?さあ、というわけでね、はい、あの堀内先生にですねたくさんの情報を聞き込みしましたので、はい、まあ、これをね依頼人に届ける前に、はい、さらに、はい、さらに深掘りしていきましょう。そんなわけでさらに聞き込みしてみました。 I just have like one question actually.
Have you ever had any kind of trouble in a Japanese restaurant? Nope. Not really? Fortunately, no one. Is there anything that you wish Japanese people knew? Like any kind of sentences, like, or like any kind of words? I think we could order very easily. So even if I don't know any sentence, but in one way we could communicate. Yeah. Okay. なんか例えば日本の方に知っといてほしい言葉とか、なんかこういう言葉とかセンテンスありましたかって聞いたら、いや普通なかったかなみたいな感じだったので。優秀ですね。優秀ですね。素晴らしい。オリンピックも行けますよこれは。 Is there any sentences or like any word that like maybe you wish the Japanese people could hear, like is there anything to help with like yeah probably the restaurant yeahI think like probably like credit card. That's always helpful. The check. The check. Yeah. Right. I can't think of anything else. Probably spicy. Oh, spicy. Spicy is always good too. Yeah. Okay.なるほど。今教えてくれたのはこれ辛いですよって教えてほしいので、スパイシーっていう言葉と、あとはまあクレジットカード、クレジットカードですね多分。まあクレジットカードって多分発音が難しいのが多分結構難しいと思うんですよ。あとはまあチェック、お勘定のことですね、もうちょっとみんな知っといてほしいかなとは教えてました。なるほど。今店入った時にもう知りたいんですかね、クレジットカード使えるかどうかとか。By the credit card, did you actually mean that like you want to know whether you can use a credit card? Right. Oh, okay, I see. そうですね。入店の時にクレジットカードが OK かどうかを知りたいということだそうです。Just want to ask you guys like whether you had any kind of trouble in Japanese restaurant, like asking something or like ordering stuff. Have you ever had any? Well, luckily, most of the menus have like photographs of the food. Oh, the picture, so we're just like, one of those, please. Okay. One of those, please. Yeah. Yeah, we don't. We came with very limited Japanese language skills, so okay. We're very much point and go. But that's actually no problem. Okay. そしてカトゥーさんもシミュレーションをしてみましたよ。Hello. Hello. Hello. How many? How many? Two people. Two people. Yes. Oh, two people. Okay. Oh, we're at the restaurant. Okay. Yeah, I understand. Do you have a reservation? We don't have a reservation. No, we didn't book. So. Okay. Are you ready to order? Yes. I mean, I'd like to see a menu, please, first. Menu. That's okay. Okay. Yeah, that'd be great. Menu, please. Oh, thank you. Yeah. Would you like something to drink? Oh, yes, please. Two beers. Two beers. Okay. Yeah. Two beers. Thank you. What would you like to eat? Sushi. Sushi. Sushi would be lovely. Okay. Sushi. How about maguro? Sounds good. Yes. Do you have any allergies? No, no allergies at all. No allergies at all. Thank you. I'll be right back. Okay, see you soon. No problem. Thank you very much. Thank you. Very good. はい、さっきの方に Do you have a reservation? って聞いたじゃないですか。予約ありますかって。それで言った時に No, we didn't book, so... Okay. 予約はないですって言ったんですけど、予約の言い方でもう一つだけあるんですよ。これあんまり聞かないと思うんですけど、ブック、ブック、本と同じですね。ブックって BOOK なんですけど、それで予約っていう意味があるんですよ、実は。なので、We didn't book って言われたら、予約してませんっていう意味になります。それで、ちょっと、まあ、あんまりこの Reserve よりは、あんまり日本で知られてない言葉だと思うんですけど、すごいよく使うんですね。なので、知っておくととてもいいかもしれないですね。集めた情報を持ってやってきたのは神田駅西口商店街から徒歩5分のこちら、博多で人気の大衆欧風酒場小松。九州の美味しい食材とワインや日本酒を気軽に楽しめるお店です。はあ、玉木さん、はい、
ね、もうご依頼通り情報をたくさん集めてきましたよ。ありがとうございます。早速玉木さんにレクチャーをしてシミュレーションしてみました。ハロー。はい。フォアワン。Yes. Oh. Sit or bar? Bar? Or here? Table? Oh, table. I can sit at bar. Okay, okay, yeah. Are you ready to order? Yes. Yes, yes, yes. But there are so many, and I don't really know what to order. What would you like to drink? Eat? Drink? Or eat? Drink. I want to drink Japanese sake. Japanese sake. How about Tanaka 65? Tanaka 65. Is it good? Good. Okay, good. Then I'll have that. Do you have any allergies? Oh, I'm actually allergic to shrimp. Oh, okay. How about chicken? Chicken? Yeah, right. That sounds perfect. Okay. So chicken? This one? Number one? One. It's a chicken skin. Oh, okay. I never tried chicken skin. Okay. Hi. Hi. This, yeah, chicken skin. Oh, chicken skin. Okay. Wow, that looks so good. Cool. Thank you. Thank you. Delicious. この料理がスパイシーかとか辛いか辛くないかを先に知りたいっていう人もいたんですよ。あ、はい、料理の中で、はい、それ言ってほしいっていう人がいたんですよね。ちなみにえこれは辛くはないです。これこれどういうやつですか。辛いんですか。 Is this spicy? No spicy. It's not spicy. No spicy. No. No spicy. Okay. じゃあすごい辛いパン。Very? Very spicy? Very spicy. Oh, okay. Very spicy. Very spicy. でも通じます。I'm so full. The food was really, really good. Thank you. Thank you. So, check please? Oh, credit or cash? Credit card, please. Okay, thank you. Oh, 完璧ですね。素晴らしい。あのね、今ちょっとお会計になったから言いますけど、はい、これクレジットカードが使えるか使えないかっていうのはもう最初に分かりたいっていう外国の方がいらっしゃる。でも多分知りたい方は聞くと思うんですよね。うん。Can you use credit card? って聞くと思うので、クレジットカードについて一番最初に聞かれたのは使えるか絶対聞かれてると思った方がいいと思います。99% クレジットカード使えますかっていう話だとは思うので、はいはい、一番最初に言われたんですよ。分かりました。なので、はい、まあ、そうしたら、あ、クレジットカード。OK、うん、って言ってあげると、OK、はい、了解です。いいかなと思います。はい。さあ、というわけで玉木さん、はい、一通り以上シミュレーションしてみていかがでしたか。やっぱりですね、英語って難しいなっていうところはやっぱあるんですけど、うん、まあでも少しずつでも学んで頑張っていきたいなと思います。素晴らしい。どうでした、実際。いや、バッチリでしたよ。あら、ありがとうございます。全然喋れないとおっしゃってたんですけど、うん、はい、すごい踏み込みが早くて、よかったです。バッチリ喋れてたので、うん、これは少し練習すればすぐできるようになると思うので、はい、ありがとうございます。ぜひ頑張ります。ありがとうございます。2020年大丈夫ですか。あ、OK です。どんな外国の方にいらっしゃっても。そうですね。ね、いろんな方来られます。自信持って、はい、いたします。ありがとうございます。はい、検索終了。さあ、今回はですね、外国人観光客の接客で使える英会話を検索しました。たくさん紹介したと思うんですけども、うん、一つずつでもね、うん、じゃあ今日はこのセンテンスを使ってみようみたいな感じでもいいとは思うので、少しずつ実践してみてください。はい、いや先生今日も本当にためになりました。本当にありがとうございました。いえいえ。さあ、というわけでですね、この番組ではあなたの知りたいを募集しております。検索特派員に調べてほしいこと、こちらの厚付けまでじゃんじゃんお送りください。待ってます。はい、それでは今日はこの辺であなたの知りたい検索します。